オンライン学科での iPhone を使っての設定方法をご紹介いたします。Apple Store をタップします。検索窓で Chrome と入力いたします。Chrome をタップします。ダウンロードが完了いたしましたら、アプリの設定です。設定をタップします。スクロールして、Chrome をタップします。デフォルトのブラウザアップをタップします。サファリから Chrome にチェックを入れます。次は Wi-Fi 設定です。機内モードをタップします。その次は Wi-Fi をタップしてください。オンデマンド QR コードをスキャンして、次はログイン方法です。教習生番号6桁を入力します。ご案内しているパスワード6桁も入力してください。入力が完了したらログインボタンをタップします。オンデマンド学科受講を選んでください。学科協定を選択いたします。ビデオ受講科を選んでください。利用規約を確認してください。確認が取れましたら、内容に同意するにチェックをします。開始ボタンを押して学科スタートです。必ず30秒以内に顔認証してください。受講中は音声のボリュームを下げることがないようにしてください。カメラ枠から顔が外れたり、離席、居眠りがないように注意してください。次はオンライン授業の決まりと注意事項です。学校での対面授業と同じような状況で受講してください。授業の準備をしてください。授業が始まる前に必要なものをすべて持っていることを確認してください。学科教本、イヤホン、筆記用具など必要なものをすべて用意し、授業で困らないようにしておきましょう。授業にふさわしい身だしなみで受講するようにしてください。肌の露出が多い服装は控えてください。移動しながらの受講はできません。また、他のスマホでゲームをしたり、SNS をチェックしたり、動画を見たりするのはやめましょう。授業に集中して受講するようにしてください。推奨ブラウザは Chrome です。他のブラウザでは正常に動作しない場合がありますので、ご注意ください。受講する際は一人で受講しましょう。後ろに人が映ると受講が無効となる場合があります。50分しっかり受講しましょう。離席や居眠りなどきちんと受講していないと判断されれば無効になります。受講中にイヤホンを外したり音量を消すと強制終了となります。ご注意ください。
機内モードと Wi-Fi をオンにして受講してください。アラームや着信音が鳴ると受講が強制終了となります。オンライン授業の時間は実際の授業と同じです。授業を受けるために静かな空間を見つけてください。背景で流れるテレビや音楽は消しましょう。授業中に飲酒、喫煙、飲食は受講中禁止です。以上の点に注意してオンライン・オンデマンド学科を受講してください。ご視聴ありがとうございました。